はい、スタジオドッグランオーナーフォトグラファー高木義明です。今回は新たに一つ募金箱を追加置くようにしましたのでご案内です。はい、こちらですね。はい、ね、中国油林で行われている犬肉祭り、ね、そちらから1200頭もの犬を助け出してシェルターを運営してらっしゃる中国人のヤンさん、ね、こちらを、の人を支援、このシェルターを支援しようという、そういう意図の、募金箱ですね。はい、ね、熊崎さんのね、にが個人的に、されているということで、スタジオドッグランとしても、この募金に、協力しよう、そういうことに、いたしました。ね、スタジオドッグラン2階のレジの横に置いておきますので、どうぞね、もう身を挺してね、犬肉祭りからね、犬たちを助けているヤンさんね、それを、間接的に、支援、していこうというね、犬の命を、ね、むごい殺され方をする犬を一頭でも少なくしようというね、そういった、趣旨に、賛同していただけるお客様、関係各員の方は、こちらの募金の方よろしくお願いします。では